今から西表島に行ってきます。こんにちは。11月の初め、私たちは3泊4日の西表島旅行へ行ってきました。福岡から那覇経由で石垣島へ向かいます。パイヌ島、石垣島空港へ到着。フェリーに乗るため、石垣島空港から石垣島港離島ターミナルまでバスで向かいます。今からバスに乗ります。空港からは石垣島港離島ターミナルまでのノンストップバスが運行しており、約30分ぐらいで港に到着します。この日の石垣島の気温は約30度。石垣港離島ターミナルに着きました。船の時間までちょっと時間があるので、今からランチにしようと思います。離島ターミナルの近くで見つけたお店、サバニ船。夜は美味しそうな海鮮居酒屋でランチ営業もしています。はい、オリオンビール来ました。どう？美味しい？うまい。さっぱりしてる。はい。マグロのユッケ丼頼みました。美味しそうで新鮮な感じ。マグロが。お味噌汁。いただきます。自分は天ぷら定食を頼みました。天ぷらとお刺身がついてて豪勢です。ニンニク醤油でつけたようなマグロのつけ、おいしい。この離島ターミナルからは西表島のほか、竹富島や小浜島など八重山周辺の離島と石垣島を結ぶ船が発着しています。お昼ご飯の後はアイス食べます。ブルーシールアイスで紅芋とバニラのソフトクリーム、これがパインとココナッツのアイスクリームです。いただきます。うまい。おいしい。パインとココナッツがめっちゃ美味しい。なんか匂いすごい、ココナッツの、ね。うん、いつもパイン頼んじゃう。美味しい。石垣島出身、具志堅用高像の前でパシャリ。走行していると西表島上原港行きのフェリーが到着しました。さあ、約50分ほどの船旅です。行ってきます。上原港に到着しました。西表島には離れたところにもう一つ港があるので、乗り間違えないように注意です。滞在先の送迎バスに乗ります。今回は自動販売機、ショップを含めペットボトルの商品の販売を行っておりません。この後の島でのご滞在お楽しみくださいませ。今回の滞在先は星野リゾート西表島ホテル。エントランスはアジアンリゾートを思わせるような雰囲気で、ガラス窓から光が差し込んでとても開放的です。ロビーの目の前には宿泊者が無料で利用できるプールがあります。プールサイドにはデッキチェアがたくさんあるので、寝そべってゆっくりしたり、プールで遊んだり、ホテルステイも楽しめそうです。4階の客室へ向かいます。
客室の廊下は屋外にあるので、セミや鳥の声がにぎやかです。お部屋の前に到着。ドアや部屋番号の札も雰囲気があります。鍵はオートロックでした。今回私たちは最上階にあるスーベリアツインのお部屋に泊まりました。入り口はとても広く、大きな荷物の運び入れも問題なし。入り口の左側にはこちらがウォシュレット付きのトイレ、そしてもう一つ隣には洗面台と浴室。西表島ホテルはエコロジカルな運営に取り組んでいるため、歯ブラシやヘアブラシなど使い捨てのアメニティがありません。お部屋はとても広々としていて、この東南アジアな雰囲気が異国感漂います。ダークブラウンでまとめられた家具が素敵です。ベッドの広さも問題なく快適に眠ることができました。ヘッドボードにコンセントがついているのは嬉しいポイントです。ベッドの向かい側にはテーブルと椅子、そしてデイベッド。普通のホテルではなかなかデイベッドって見かけないですよね。テレビボードの扉を開けると、左側には食器類とケトル。食器類はガラスのコップとティーカップがそれぞれ4つずつありました。右側には小さな冷蔵庫がありました。お水が用意されています。ちなみに近くにコンビニはありません。小さなデスクと鏡があるので、お化粧をしたりパソコン作業をすることもできます。タブレットが置いてあるので、ここから内線をかけたり、西表島の情報を見たり、ランドリーの空き状況なんかも確認可能です。窓際に置いてあるデイベッド、日中休憩したり窓の外を眺めながらゴロゴロするのにとっても最適でした。光が差し込んでいるベランダの扉を開けてみます。はい、目の前には木々がもりもり、そして耳を澄ますと波の音が聞こえます。ホテルの目の前はビーチがあるので、お部屋からも波の音がしっかり聞こえてきます。ベンチとテーブルもあるので、海の音を聞きながら読書をしたり飲み物を飲んでゆっくりするのも良さそうです。なんか説明して。ラテアートができたから、カプチーノに西表山猫のシートを乗せました。ラテアート作ってみました。プールサイドでまったり中、最高ですホテル敷地内のジャングルエリアに入ったところに、秘密の場所ジャングル基地があります。途中ハブに注意という看板があり、めちゃめちゃビビりました。先ほどのプールサイドの雰囲気とは趣がガラリと変わります。ジャングルをめぐる散策路になっていたり、西表島に関する図鑑や絵本が置かれたライブラリー、コーヒーや紅茶を飲みながら一息つけるスペースもありました。撮影ができていなかったのですが、その他マップエリアというエリアには大きな地図に QR コードが貼り付けられており、島のディープスポットの情報が得られるそうです。何か見えますか？木が見えます。楽しみにしていたサンダウナーの時間、17時から18時の夕日が沈む時間帯に、プールサイドでスパークリングワインやノンアルワイン、ナッツやスナックなどを振る舞ってくれます。この日は合わせて泡盛を振る舞うイベントも行っていました。ホテルのプライベートビーチである月ヶ浜に行って、ドリンクを片手に夕日を眺めながらくつろぐ作戦です。ビーチチェアも無料で貸し出しをしてくれます。ここ月ヶ浜は西表島の中でも最高の夕日スポットと言われているそうです。太陽が海に沈んでいくキラキラした時間は本当に忘れられません。サンダウナーの開催時間は時期によって変わりますので注意してください。乾杯。乾杯。はい。
テルで夕食を済ませた後は、事前に申し込んでいたジャングルナイトツアーに参加しました。ツアーバスがホテルまでお迎えに来てくれます。さあ出発です。コオロギみたいなやつがめっちゃ鳴いてます。すごい音。西表島にはいろんな種類のカニが生息しています。これはツアーで比較的よく見かけるベンケイガニ、これは絶滅危惧種のヤシガニ、陸上で生活する最大級の甲殻類として有名で、ヤシガニを見れたのはラッキーだそうです。とっても大きくてのっそのっそ。島のほとんどが亜熱帯のジャングルで、東洋のガラパゴスとも呼ばれる西表島の1日目はいかがでしたか？到着早々非日常の雰囲気に刺激を受けました。2日目はカヌーとトレッキングでピナイサーラの滝へ行ったり、水牛で湯布島へ渡ります。動画制作の励みになりますので、この動画がいいなと思った方はいいねボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。